こんにちは。今回はこちらの2023年福袋のご紹介をしていきます。とお手編みのお店フースの福袋は一応中身公開になるので、今回はたっぷり中身のご紹介をしていきたいと思います。ぜひぜひ楽しくご覧いただけたら嬉しいです。はい、では早速紹介始めていきたいと思います。まずわらわら集結しているんですが、こちらが一番リッチな、今回小竹梅の3種類でご用意をしているんですが、まずは小松のタイプからご紹介していきます。もうドドンと集まっております。はい、チラリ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 、こんなマーカーもいます。で、こちらのセットがまず、まあもういっぱいいっぱい押したいところはいっぱいあるんですが、まずまあここかな。このね、トートバッグと、店舗限定で販売している作家さんのマーカーリングセットですね。あのマーカーかリングのセットになります。はい、こちらがまあね、普段こうお店でないと買えないっていうものなんですが、まあ、今回ちょっとね、遠方の方とかどうしてもやっぱりトートが欲しかったっていう方にお届けできたらなと思って、今回福袋に、はい、この子たちを入れてみました。トートと、このマーカーですね。で、限定で言うとこのモヘアの糸もそうなんです。福袋限定のモヘア糸、カモミールという名前の糸で、キットモヘア、アクリル、ナイロン、ウールの混率になってます。ちょっとね、ここに裏にラベルが書いてあるので具体的な数字はこんな感じになってます。で、まあもう引き揃えたりね、そのままでもめちゃくちゃ可愛いんですが、細いモヘアを2本取りにしている糸で、なんといっても毛足が長くてめちゃくちゃね、上品な毛足なんです。これふさふさっとしてて、そうなんです。なので引き揃えとか同色系でね、引き揃えるのももちろんありですし、単体で編んでもいいし、これね、白とベージュと2色展開なんですが、もう同色2本で、はい、入れておきますので、ぜひ何かね、アイテム編んでいただけたらなと思います。もうめっちゃふわふわで、はい、きっと新年幸せな気持ちになっていただけるかなという、ドドンと2本はい、入れております。あとこの3つがファクトリーの、糸で、内容ランダムになるんですが、ちょっと中には福袋限定のね、こんなね、また可愛い子ちゃんが入ってるんです。こんな糸があったり、あとこれね、ソフィーの完売色なんですが、まあ、こんな感じでちょっと昔、あ、この子なんかおったなみたいな、はい、ちょっとだけね、在庫残ってた子たちもちょっと今回福袋で出そうかなと思うので、懐かしい顔ぶれが入っていたり入っていなかったりもします。はい、なのでぜひ楽しみに。とこの、グリッターですね、この子が入ってたりします。この3本は、ランダムで入っております。で、まあ、一応まだちょっとね、おるんですが、これプラス次回使える 10% オフのクーポンがついて、お値段が 16,500円になります。はい、でどれぐらいお得かというと、まあ、ちょっとこの子たち販売をしてないので、ね、値段はちょっとつけれてはないんですが、まあ、純粋にそのね、原価からの計算をした場合、ここプラス、ここプラストートかな、トートとこれでもう元が取れるお値段になってます。なので、まあ、このニーナスイベルの輪針とマーカーとヤーンポップとメーカー糸の5玉セットが、まあ、まあ極端な言い方するとタダでついてくるみたいな値段になっております。もう超買い得です。はい、そうなんです。で、まあこのまま流れでこのね、5玉セット、この5玉もまあ、私が実際編んですごい編みやすかったり、こう編み地が好きやったりとか、なんか、まあ、そういうベースで選んでいるので、まあ、なんじゃこりゃとか
そんなね、ちょっとこう癖の強い糸は選ばずに、ちょっとこういうベーシックな糸をメインで選んでおります。これをボタマセットで、はい、ドドンと入れているのと同じにヤンポップも1袋9玉セットで入れております。あとこちらもね、ランダムなんですが、ニーナスイベル本当に編みやすいので、ぜひね試していただきたいなと。もう朝一でね、全然口回ってないんですけど、口下口は回らないですね。はい、すいません、ちょっと回るに引っ張られました。はい、下はね回ってないんですが、輪針ですね。でここがね回転するのでねじれがなくてすごい編みやすいんです。でここも滑らかなので、全然私はストレスなく使っているんですが、まあこの子ちょっとね号数と、その行動というか、まあ、全長の長さはランダムになるんですが、まあ、極力使いやすい号数で、まあ、真ん中ぐらいの号数で入れていけたらなと思っております。はい、のどんと、あとここに 10% オフの次回使えるクーポンがついて16,500円で、でこの子ねちょっと数量が少ないんです。20セットのご用意になります。はい、なのでちょっと先着順にはなりますが、はい、ぜひぜひ。でちょっと販売方法最後にねご紹介、販売日時か、そのあたりのスケジュールもこの動画の最後にご紹介するので、最後までぜひチェックしてみてください。はい、というわけで、まずは一番最初、松のご紹介でした。こちら全部で 16,500円のセットになります。はい、では続いて松竹梅の竹竹のセットになります。で、こちらがまず、まあ、先ほどちょっといたモヘア、はい、竹でも2本ドドンと入れております。で、ファクトリーが2本、こちらもあれね、種類はランダムになるんですが、ファクトリーも2本入れております。で、竹のセットはまあこれ全部一式で7500円になります。で、値段で言うとだいぶお得です。これとこれとこれかで元取れちゃうような値段になってます。めっちゃ安いな。はい、大変です。安いです。で、そこからこれですね、メーカー糸2玉セットついております。で同じ種類2玉になるので、まあなんか作品編みやすいかなと思います。バスケットとか、まあ、ちょっと種類もいろいろあるんですけど、アームウォーマーとかね、ハットとかね、に2玉で編めるもの、結構私も出しているんですけど、巾着とか、はい、いろいろ編めるかなと思います。はい、内容ランダムなんですが、まあ、同じ種類2玉セットにしております。あと、ミニアンポップ。はい、こちらもついております。で、あと、あ、この怪しい白い紙ですね。はい、こちらが何かと言いますと、よいしょ、ピッティリーン。これね、この竹のセットと梅のセット、この後紹介する梅のセットと2つについているんですが、これが新春運試しというわけでスクラッチを入れております。はい、お手製スクラッチです。で、これ10円玉でこすってもらうと模様か文字が出ます。で、文字が出たら当たりです。はい。で、何が当たるかというと、これが、ちょっとね、クリスマス大人気やった、こんなトートバッグです。はい。さっきちょっと見えましたね。松で入っていたトートバッグ、こちらを当たった方にプレゼントします。で、ちょっとね、このトートバッグ、今発注していて、この、スクラッチで当たった方に関しては1月22日ぐらい以降の発送になります。で、一応次回ご注文時に同梱という形でお送りしたいなと思っているので、まあ当たりの方はここに書いていた、はい、言葉を、まあ、注文時にコメントいただいて確認して、まあ大丈夫だなってなったら、そのご注文と一緒にお送りさせていただくという流れになります。一応裏にも書いてるので、またね、見ていただけたらと思うんですが。で、今回こちらの竹のセット、
100セットご用意しております。はい、ちょっともう極力たくさんの方にと思いまして、はい、真ん中の竹のセット100セットご用意してます。で、だいたい3人に1人当たる確率で入れております。なので、まあ30何人にトートバッグ当たる計算になりますね。なので、いや、これはチャンスがあるのではという感じなんですが、まあ、運試しということで、ぜひちょっとね、こちらも楽しみにしていただけたらなと思います。一応こんなね、簡単なんですが、バッグに入れてお届けはしますので、はい、別でこちらでも当たったら先のトートバッグがもらえるということで、ぜひ運試しも楽しみにしていてください。というわけで、こちらゾロッと7500円で竹のセットでした。はい、では最後、一番カジュアルな梅のセットになります。で、梅のセット、これ全部で3800円になるんですが、まあ、まずもうこのファクトリーが2コーンね、こちらもランダムで入ってるんですが、もうほぼこのお値段です。でもね、ファクトリーは1本1800円で今ね、このスペシャルセレクションは販売してるんですが、うん、もうこれだけで3600円なんで、なんか、この辺はもうおまけのような感じでついてくるんですが、はい、まあ今回もこちらもお得なセットになってます。で、これがミニアンポップと、あとチューリップの、マーカーを入れてまして、このハートのタイプとチューリップの白色のタイプと2種類あるんですが、まあ、ちょっとランダムで入れさせてもらいます。あと先ほどのスクラッチ、ここにも入っております。で、梅は5人に1人の計算で入れております。はい、なので、まあ、ちょっと確率下がるんですが、まあね、ちょっと福袋気分も味わいたいけど、結構今いっぱい糸あるからそんな量いらんなとか、ちょっと楽しみたい、気軽に手軽に楽しみたい新春福袋みたいな方にちょっと手に取っていただけたらなと思いまして、はい、すごいスリムなコンパクトなタイプですが、もうしっかりお得なセットになってます。はい、もうね、 100g の小巻きがそもそも結構しっかり量があるので、まあ、ソフィーちゃんとかやと1本あれば、うん、コンパクトなストールぐらいは全然編めちゃう。ちょっとスカーフっぽい感じとか、なんかそんなやったら全然編めるかなと思うので、はい、ぜひ楽しみにしていてください。何が入っているか。というわけで、梅のセットが、はい、これで3800円で、で数量がちょっとね、この子が一旦50セットで準備をしております。はい、というわけで、今回こんな感じのラインナップで進めております。それでは最後に福フース販売スケジュールのお知らせです。まず1月3日の、火曜日朝10時からユールニッティング私店主のインスタライブで内容の紹介を改めて配信します。で、その後、1月3日火曜日の12時からまず第1弾の販売をスタートします。12時から、お昼12時からですね。で、同じく1月3日火曜日の夜21時、夜9時から第2弾の販売をスタートします。で、今回2部制にしたのが、まあ、生活リズムとかお仕事の関係上、お昼の方がいいとか、夜の方が買いやすいとか、そういうご意見をいただいたので、ちょっと今回は2部制を取ってみております。で、まあ、お昼の方がちょっと数少なめで、まあ、夜の方が多分見てくださる方も多いので、多めにご用意しようと思うんですが、第1弾も第2弾も共に販売内容はもう同じで、今回紹介したこの3種類の福袋になりますので、ぜひぜひ、ちょっとね、見やすい時間にチェックしていただけたらと、思います。はい、というわけで、今回福フースという名前で、福袋3種類をご紹介してまいりました。ちょっとね、こんなスクラッチ機能も入れてみたりとか、ちょっといろいろまたワクワクを詰め込んでいるんですが、あ、トートがね、すごいクリスマスの時に反響いただいたので、もうね、早速増産
依頼して、1ヶ月ぐらいかな、ちょっと来るまでね時間かかるんですが、ぜひ楽しみにあのねスクラッチ開けていただけたらと思います。はい、というわけで今年も1年たっぷりワクワク楽しく編めたかなという振り返りですが、皆さんいかがでしたでしょうか。だね、来年もまあ年始早々こんな感じでちょっと楽しい福袋も販売しながら、またこっから新しい取り組みがどんどこ控えているので、早く皆様にお知らせできるのを楽しみにどんどこ準備進めようと思います。はい、では本当に今年1年ありがとうございました。来年もどうぞよろしくお願いします。はい、というわけで皆様良いお年をお迎えください。ではでは、また来年。